はい、こんにちは。今日は犬用のドーナツを作ろうと思います。ねえねえ、前さ、犬用のドーナツ食べたいって言ってたじゃん。だからね、今日作るから。ね、楽しみにしててね。じゃあ座れして、座れ。座れ。座れ。お手。お手はお手お手お手して。どうしました？お手。はい、お手お手。はい、でタッチ、ハイタッチ、はいはい、ありがとう。すーちゃん、すーちゃん、すーちゃん、じゃ待て待て。で、すーちゃん。よし。